岩手駅経由で東洋一高井戸される高千穂鉄橋を渡りたいと思います。ただしですね、鉄橋の入り口で風確認します。あまりにも風が強い場合は渡れない可能性もあります。よろしくお願いします。天野岩手駅に到着するまでですね、トンネルが2カ所ございます。最初のトンネルが長さが214メートルあります。そしてその次のトンネルがですね、長さが482メートルの長さのトンネルがあります。そのトンネルを過ぎまして、今度は国道の上を通過します。次が県道の上を通過します。そしてしばらく行きますと天野岩手駅となっております。なおですね、トンネルの中に入ったらですね、トンネルの上の方を見ておいてください。ちょっとしたレーザー光線を使いましたイルミネーションがございます。
天野岩戸駅です。天野岩戸駅です。はい、ここで風確認を行って出発します。はい、風確認 OK、出発します。携帯電話カメラ等は気をつけておいてください。よろしくお願いいたします。はい、この鉄橋がですね、東洋一高いとされる高千穂鉄橋です。高さがですね、水面からの高さが105メートルあります。この鉄橋の長さが352.5メートルあります。この鉄橋の種類なんですが、トラス型の鉄橋といいます。トラス型の鉄橋でもですね、300メートルを超えるトラス型の鉄橋は数少ないと思います。この鉄橋ができてですね、約43年経っております。はい、間もなくしたら一番高いところに到着します。ここで一旦停止をしますので、ごゆっくりご覧ください。いいですか、写真撮らんで。撮りましょうか。いいですか。はい、よかったら出発しますよ。
終点となります。この鉄橋の橋が終点となっております。はい、正面に見えるトンネルなんですが、これがまた長いトンネルです。大平山トンネルといいまして、長さが約3キロあります。3000メートルの長さです。一応最終目的としてですね、もう一つ隣駅の深住駅までが最終目的です。ただ、そのトンネルの許可が出るか出ないかだけの問題です。はい。出ればもういつでも行っても大丈夫なトンネルです。点検は終えております。あとは許可を待ってるだけです。ぜひ許可が出次第もう行きたいと思います。これは一応宮崎県の管轄になりますので、県の管轄です。ですから県の許可が出ればいつでも OK です。はい、そういうことで進行方向が変わります。はい、出発進行。